レック試験対策講座の選び方学科編を始めさせていただきます。担当の大森です。よろしくお願いします。はい、それではこちらですね。国家資格キャリアコンサルタント試験学科試験対策講座ということで、学科試験下にコンテンツありますね。3つ、ウェブ通信、ウェブの講座です。こちら、学科特訓ゼミ、学科聞くだけ過去問講座、ポイントマスター統計資料道場というね、こちらコンテンツになってますので、一つずつ紹介していきたいと思います。この下の二次元コードは、スマホで読み取っていただくとキャリコン試験対策講座の一覧が見れるようになっておりますので、ぜひご利用ください。レックキャリコン養成講座なんですけども、21年目なんですね、レックはね。で、資格試験合格のレックは40年以上さまざまな資格の受験指導をしてきました。そのノウハウを生かしてキャリアコンサルタント国家試験対策講座を用意しております。レックの国家資格キャリアコンサルタント試験対策講座はキャリアコンサルティング協議会向けの試験対策講座です。講座の内容、特徴、受講料などをご案内していきます。学科試験なんですけども、2つ団体があって、両団体とも同じ試験なんですけども、実技試験の内容が異なりますので、受験申請の際はご注意いただければと思います。はい。では次、学科試験対策講座ということで、3つありますね。学科特訓ゼミは初学者向けということで、試験範囲が広すぎて勉強の仕方がわからない方、キャリアコンサルタント養成講座で学習したもののテキストの量が多すぎてポイントが絞れない方におすすめです。で、2つ目、学科聞くだけ過去問講座。こちらは過去問の分析をしております。過去問の分析から回答への導き方を学びたい方におすすめです。で、3つ目がポイントマスター統計資料道場。統計資料が苦手な方っていうかね、白書とか統計資料課の出題も結構ありますけども、そちらが苦手な方、逆にですね、統計資料が大好きっていう方も人気の講座になっています。じゃあまずはじめに学科特訓ゼミですね。講義内容は、キャリアコンサルタントの学科試験に必須の基礎知識を演習形式の講義で定着させる講座です。レックキャリアコンサルタント養成講座のテキストをもとに作成したオリジナルテキストとレジュメを使用しますっていうことなんですけども、レックのですね、キャリアコンサルタント養成講座の教材ってすんごいたくさんあってですね、基礎的な本当の基本テキストなんですけども、こんな5冊ありまして、これ足すとこんなページ数があるんですね。なので養成講座が終わってから皆さん復習されると思うんですけども、これを一からまた読むのかって言うと大変っていう方ね、お声がたくさんありまして、この中でよくね、試験に出るところなんかをキュッとこういう一冊の、これ学科特訓ゼミテキストです。先ほどのテキストと比べたらね、ページ数結構ありますけども、こういう風な感じで作り変えました。中の字ね、ちょっとちっちゃめになってますけどもね、こちらテキストと、あとそのまたテキストのさらにサブノートを作ってレジュメがついてまして、このレジュメは用語ですね、テキストの中で重要用語みたいなところがこうカッコ抜きされていて、でカッコ抜きされているところをこうテキスト見ながらですね、こう埋めていくわけです。テキストを読むことを目的としてこのレジュメがあって、しっかり読んでこう書き込むっていうようなね、書いて覚えるっていう感じですかね。この2つ学科特訓ゼミはついてます。ぜひね、使っていただければと思います。基礎的な内容の復習にぴったりですね。はい、こちらの講座は、通信ウェブ5時間ということですね。5時間、演習時間は抜いてありますので、適宜止めていただいて演習するっていう流れになってます。そしてこちらの講師は南英一講師ですね。南秀和さん、秀和講師です。失礼しました。いつも私 H って呼んでたんで、秀和さんです。受講料が一般価格1万5000円。レック受講生の方は1万2000円になってます。ね、発送しますので、ね、先ほどのテキストのレジュメはこちら。ます。はい。では次ですね。
学科聞くだけ過去問講座っていう講座もあります。こちらはですね、講義内容はこれ旧過去学科過去問ポイント講座っていうね、あの名称だったんですけども、今回聞くだけ過去問講座っていう名前変えました。第1回試験からの品質分野を分析し、過去問直近3回分を分野別、法律、統計、理論、その他に整理して、回答の導き方を学びます。レック、ベテラン講師の藤原講師が分かりやすく解説していて、通勤時間や家事の合間に過去問解説を聞くだけでも理解が深まりますということですね。講座時間は通信ウェブ9時間です。一般価格が12,500円、レック受講者は10,000円ということですね。あの過去問なんですけども、著作権の関係上レックから配布することはできません。キャリアコンサルティング協議会のホームページからご自身でダウンロードした上でご準備いただければなと思います。はい、こちらね、あの藤原講師がやっております。でここなんですけど、書籍がありましてね、学科試験対策講座の対策の書籍がありまして、こちら本書の特徴としては傾向分析、攻略ポイント、即習テキスト、練習問題の4ステップで品質項目を効率的に学習できます。初学者でも安心の分かりやすい解説です。試験に出る確率の高い練習問題を厳選収録しているということで、こちらね、国家資格キャリアコンサルタントって書いてあって、下に2級技能士って書いてありますけど、両方のあの過去問からかなり分析して作っております。これ合格の取説ってレックではね、いつも合格の取説っていうシリーズがありまして、そちらで覚えていただければなと思います。学科試験即習テキスト&問題集となってますね。はい、こちらね、こんな実物一応ありまして、まあ写真もありますけど、こういう合格の取説っていう、このビニールはね、私100均で買ってちょっとこうカバーしてみましたけども、こう宮城真理子先生っていうね、有名な先生がこう推薦してくれてる本になりますので、ぜひね、お買い求めいただければなと思います。これ作ってる、まあこちら下に書いてありますけども、レック専任講師の小沢光一さん先生なんですけど、まあ、キャリアコンサルティング技能士2級ほか140近くの資格を取得してます。そのノウハウをもとに出題論点を押さえた問題解放のアプローチを提案しているということで、この本ね書いてる先生ですけど、この先生の絵があちこちに散りばめられている感じですね。あの学科試験対策講座のこの学科聞くだけ過去問講座、先ほどご紹介しました学科聞くだけ過去問講座 の過去問の分析と回答解説の制作をね、あの担当してます小沢先生が。このテキスト、この問題集は、まあ、あの税込みね2970円ですけども、まあ、このカウンセリングとかキャリア支援のね第一人者の宮城真理子先生から、まあ、ご推薦いただいているというね本になります。まあ、2023年度版あのこの間先日2月にね発売開始になりまして、まあ、第1回目の試験から第21回試験までの過去問の分析と、あと練習問題102問を掲載しています。まあ、最新の試験の分析は毎回試験があるために分析動画っていうのをアップしてまして、そちらは本書購入者特典学科試験無料分析講座として試験ごとにね都度アップしております。それがね、こっちの方が分かりやすいですね。ここに載ってるこの下の購入者特典っていうね、詳細はこちら次のページに書いてあるんですけども、そちらからねあの見ることができますので、ぜひねご覧いただければと思います。はい、では次ですね、ポイントマスター統計資料道場というものがあります。こちら講義内容は、前回まではですね旧学科統計資料スピードマスター道場という名前だったんですけども、今回ねあのポイント的に名前変えました。白書統計資料は社会情勢により傾向や数値が刻々と変化します。当講座は過去問の出題傾向をもとに今発表されている白書統計資料のポイントを講義し、演習問題を通じて身につけることができます。試験でよく出ているね、品質されている優先度が高い統計資料を知り、学習のポイントを抑えることで効率よく学べます。統計ごとに練習問題も掲載、知識定着に役立ちますということですね。
講座時間は通信予備で5時間で、受講料は、一般学レック受講生ともに1万円ということで、オリジナルテキスト付きで、小松秀春講師担当しますね。小松先生はですね、中小企業診断士であるわけなんですけども、膨大な労働経済白書など、キャリアコンサルティングに関する資料を独自に抽出して分かりやすく解説しています。白書統計資料が得意な方、深入りしすぎず、この試験での重要度の把握にご活用いただければと思います。ということでね。こちらテキストなんですけども、こんな感じですね。3冊。そんな分厚くはないんですけども、パート1、パート2、パート3ということで3冊。こちらも発送されますので、こちら見ていただければなと思います。はい。ではですね、次。お問い合わせ先になります。お申し込み、お問い合わせは、レック各本校。営業時間は各本校ホームページをご確認ください。またはレックコールセンターってことでね、こちらお時間と電話番号書いておきます。またですね、試験に関するお問い合わせはキャリアコンサルティング協議会国家資格キャリアコンサルタント試験センターまでということで二次元コード貼ってあります。はい、養成講座終了、養成講座で、ね、受けてらっしゃる方はね、終了後試験までに間が空いてしまうので、力を落とさないように、さらに合格を確実にするためにレックの試験対策講座をご活用いただければと思います。でお申し込みお問い合わせは先ほどね、各本校、レックの各本校またはコールセンターまでご連絡いただければと思います。はい、それでは学科試験の選び方終了になります。ありがとうございました。